すげえ。朝日が昇る海辺の風景、竿を持って心は冒険、釣れなくてもいい、ただのゲーム、波の音に乗せてリズム刻むフレーム、釣れなくても心は満たされる、自然の中で自由に羽ばたける、魚が乗っても笑顔が溢れる、釣り人の心永遠に輝ける。仲間と一緒に笑い声響く、餌をつけて期待が膨らむ、釣れたラッキー、釣れなくても OK、 この瞬間が俺たちの宝物、釣れなくても心は満たされる、自然の中で自由に羽ばたける、魚が乗っても笑顔が溢れる、釣り人の心永遠に輝ける。仲間と一緒に笑い声響く、餌をつけて、ひな、おい、どうで上がってきたか。イワシ？サバ。イワシ？イワシだ。お、イワシ来た？イワシ来たか。イワシ。そうか、夕方になって活性上がれば、わーっと一気に食いけましたりする。やべえ、なんか連れてきた。え、あ、違う、海藻か。これ海藻じゃなくね？いや、海藻してるよ。いや、違う、動かない。これさ、旗から見たらさ、ラムが、ラムがファイトしてるよ。ぐぅぐぅ、本当に海藻なの、これ。ん、海藻だよ。いや、ただ、俺のだってこれさあ、魚だとしたら 100% ヒラメだよ。あの感覚？うん。これ周りから見たらさ、絶対ファイトしてるよりいい。なるほど、思ってよ。ヒラメなら笑うのにな。あ、暴れない。何連れてきたんだ。あ、貝だ、貝、ホタテと何これ。え、あ、チン、これホタテ取るためのさ、誰かのなんかの仕掛けじゃね、これ。
うん、あれイワシはイワシじゃないの、下の、うん、食い揚げだ。さっきはイワシとサバだった。イワシが欲しい。うん。今見つけた。その前に釣ったやつは。サバは。イワシ、サバ。綺麗だな。来たらまた今も。ね、焼いたらイワシの方がうまい。プラで。お、紐来てる。おーおーおお。サバ爆釣モードになってきたの。棚は？うん。中層より上？イワシならちょっと欲しいな。サバはいらねえけど。お、本当だ。あ、危ね。おう、あ、イワシだ。イエーイ、やったやった。イワシは欲しいよ。やっぱさっきのさ、パパさ、さっき帯のやついたっすでしょ。あれこれなんじゃない？お前それめっちゃかかったんじゃないの？シーン、また来たぞ。あ、落ちた。あ、大丈夫か。どこへ？おおおお。あ、おお、あ、あ、あ。重曹だった。ただね、なんか帯でね、ぐゆっくり移動してるから回ってんのよ。どこ？あ、スズメバチだ。やばい。ちょっと待って待って。本物だ。止まれ止まれ。いや、それだけはやばい。それだけは戦えないよ。やめって。やめてくれ。2回目は嫌だ。2回目は無理。大物来たわ。うん、絶対無理じゃない。サバ。サバ。サバ。救える距離だ。それはサバだね。おお、めっちゃ来てる。めっちゃ来た来た。え、いくつ？群れだ、群れ。ああ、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 すごい。ちょっと火のなんか変なの。え？やば。今6匹釣り。すごいね。見た人も。ケンちゃんすごい。やば。全満席で。満席でお待ち。で、満席？イワシ、すごいじゃん。何連？6連。すごい。イワシなんだかんだ美味しいもん。うん。イワシなのに。イワシは上下してるやつ入れる。すげえ。ひなちゃんやった。5連5連だ。
すごいね。すごいね。ヒナめっちゃ今だって一気に動いてる。なんだこれ、めっちゃ釣れるサビきたのか。ダイソーですよ。ダイソー？ダイソーのアジサバイワシサビ。これ何号のやつ？7号。7号か。ちょうどいい。なんかああ、してカゴつけて、はい、そのカゴのアルミなんなの？あの一気に出ないように。ああ、出るの収めてんだ。なるほどね。アルミ。楽しいな、懐かしいな、毎週毎週俺と親父釣りに行ってたな。小さなルアー投げ込んで夢中になってたな。海風切って波の音心地よかったな。許可なんてどうでもよくて、ただ一緒にいたいだけさ。今は大きくなった俺の運転で、親父は10席ビール飲んで楽しそうだな。昔と同じように釣り場へと行くぜ毎週。釣りたての魚をさばく姿今も目に浮かぶ。教えてもらったこと全部宝物。今はもう親父はいない、もう一緒に行けないなんて寂しいよ悲しいよ。でも親父との釣りは最高の思い出。俺の支えさ、あの日教えてもらった釣り場へ、今度は俺がミスコを連れてく。小さなルアーを握る息子の手、まるで親父の手のようだな。海を眺めながら昔のことを思い出す。親父もきっとこんな風に思ってたのかな。釣りは俺たちの絆、永遠に続くこのつながり。親父ありがとう、そして息子よ、一緒に釣りに行こう。親父との思い出永遠に、yeah、釣りは俺たちのライフスタイル、俺の人生フィッシングライフ、これからもずっと続いていく。そして俺たちはいつも釣れなくても笑顔でエンドレス。釣り竿を握るて親父の教えが染み込んでる。息子の笑顔俺の宝物、親父の笑顔が重なる。毎週の釣り俺たちのルーティン、家族の絆これが俺のライフスタイル。海の青さ、空の広さ、親父の声が聞こえる気がする。釣れても釣れなくても楽しめ、その言葉が俺を支える。釣り場での時間何よりも大切、息子と一緒に過ごすこの瞬間、yeah、釣りは俺たちの絆、永遠に続くこのつながり。親父ありがとう、そして息子よ、一緒に釣りに行こう。息子の成長、親父の教えを伝える。釣り場での笑顔、俺たちの宝物。毎週の釣り、家族の絆、これが俺の誇り。海の風、太陽の光、親父の声が響く。釣れない釣りも釣りだ楽しめ、その言葉が俺を導く。釣り場での時間何よりも大切、息子と一緒に過ごすこの瞬間。息は俺たちのライフスタイル、俺の人生フィッシングライフ、これからもずっと続いてく。そして俺たちはいつも釣れなくても笑顔でエンドレス。